最近ね、ずっとやってるじゃないですか。連続強盗事件ね。もう、なんか、日本がどんどん治安が悪くなってきてるなっていう、もう恐ろしい話ですよね。もう無理やり強盗で押し入って、結束バンドで縛ってね、ぶん殴ったりとかね。それがなんか闇バイトとかでね、集まって、初対面の人たちでね、やってるみたいなね。なんかもう考えられないようなことが起きてるわけですよね。で、その指示役っていうのがルフィっていうのがよく取り出されてるんですよね。ルフィってまあ、ワンピースのルフィでしょ。何なんだろうなっていうのがあって、テレビよりも詳しく書いてあるのは文春なんですよ。今日発売の。そこでちょっと、どういうのかっていう、要点だけ話しますよ。ルフィルートっていうのと、三橋ルートっていうのがあるらしいですよ。あともう一つ、ハンマユージロールートっていうのもあるらしいんだけど、まあ、大きいのはルフィとミツハシです。ハンマユージローっていうのはバッキーですね。ルフィは、まあ、ワンピース。ミツハシっていうのは僕も好きなね、今日から俺はの金髪のやつですよ。まあ、大体漫画から撮って。もちろんですけど、ルフィもいればサンジもいればゾロもいるんですよ。一通りいるんですよね。そういう指示役でね。まあ、大体、だから本名を明かさないので、まあ、ふざけたそういうね、漫画の名前が沿ってきてるんですけど、じゃあまあその一番言われてるルフィっていうやつですけど、一体何者なのかっていうと、ルフィってのはフィリピンにいると。もともと、暴力団関係の半グレみたいな感じですかね。企業者って、だからまあ要は経済ヤクザですよね。この話が出た時に、ね、海外から支持してるって話を聞いた時に、まあ、ネット上でもそうだし、僕も思ったのは、関東連合がやってんのかな、ぐらいには思ったんですよね。関東連合の中でもね、海外に逃亡してる人がいたりするんで、それはフィリピンとかそっちの方だなんて話もあったりとかするから、そうかな、なんていうふうに思ってたんですけど、まあ、どうやらそこではないみたいですよね。なんかフィリピンからマカオに逃げようとした時に、マカオで、捕まって、フィリピンの今の刑務所にいると。その刑務所はビクダン収容所っていうところらしいんですよ。結構ね、まあ、自由な、いっぱい、犯罪者がいるんだけど、自由なところというか、海外ってよくあるじゃないですか、タイなんかもそうだけど、お金を渡すと、結構自由にさせてくれると。中での地位も高くなって、まあ、個室与えられて冷暖房完備で、パソコンも自由にできて、スマホもちゃんとできて、何不自由のない生活ができるっていうのがあるらしいんですよ。でもこのルフィはそういう生活をしていると。で、そのビクダン刑務所っていうのは、ビクダン収容所っていうところに、フィリピンで前ね、何人も振り込め詐欺でね、組織的にやってた集団がいて、まあ、日本から行っちゃったね。向こうで仕事があるよって言って、振り込め詐欺の電話かけとかさせられてた。人たちが、まあ、何十人、十何人かなんか捕まったのかな。それも入ってるらしいんですよ。だからま、そいつらも使って、ルフィっていうのがちょっと頭を取って、フィリピンから、その個室からね、日本に向けて連絡して、日本の日本の仲間なんですかね、そこら辺にやらしてるということですね。で、まあ、もちろん、闇バイトのサイトで、今金欲しいやつっていうのを集めて、本当にそれこそ入れ替えでやってるってことですよね。大体ツイッターかインスタグラムの闇バイト募集で、高収入とか闇バイトっていうので集めてると。で、最初は優しく言うんだけど、その募集するのに身分証明とかそういうのを撮って動画で送れっていうらしく、それを証拠として持ってて辞めるっていうと、いや、こればらまくぞとか、いや、これで警察言うぞというふうに、戻して、まあ、何回も何回も抜けられないようにしていくって、ちょっと恐ろしい感じなんですかね。じゃあ普通考えて僕らみたいな素人が考えると、居場所も分かってんだから、このフィリピンの刑務所にいるんですよね。ビクダン刑務所収容所にいるんだったら、日本が行って、引き渡せとか、強制送還させろっていうようなこともできそうじゃないですか。それはできない理由があるらしく、フィリピンはフィリピンで、フィリピンの誰かから告訴されたりとか、刑事告訴だったりね。まあなんか何でもいいですよ、それは。あいつに脅されたとか、なんかそういうあいつに殴られたとか、そういう告訴すると、一回フィリピンで裁かれなきゃいけないらしいんですよ。だから嘘の告訴をさせて、フィリピンでまず裁判を受けなきゃいけないということで、そっち優先にされるために、東京の強制送還、日本の強制送還を逃れてるらしいんですよね。まあ日本に来たら確実に実刑食らうので、このフィリピンのこの
収容所みたいに、もう冷暖房完備の個室でね、スマホいじりまくりで、お金も全然入ってくるみたいなね。いや、そういうような状況にはなれないでしょうから、この刑務所出たくないっていう、逆にね、居心地がいいからっていうので、結局、そう、ある程度のお金を、試したらまたそこから出て、別な第三国に移って暮らすっていうのを目的にやってるっていうような情報ですかね。一番厄介なのは、この人たちのその指示役っていうのはみんな、その海外のこの刑務所の中にいるので、ある意味安全なんですよね。結局実行役の人たちが捕まるリスクはめちゃくちゃ高いけど、この人たちは最初からもう捕まって収容所の中にいるので、しかも収容所がまた居心地が良くて、好き勝手できるから、賄賂さえ渡しとけばね、刑務所の人たちに賄賂渡しとけば、もうやりたい放題なので、無敵なんですよ。無敵の人なんですよ。だから、このルフィさん、ルフィですよね。このルフィとか、まあ、三橋とか捕まえるのは、かなりハードルが高い、っていうことらしいです。あと、いろいろ、なんでこういう経緯でこういう、なんか、まあ、いわゆる叩きって言ってるらしいですよね。こういう人たちはね、叩きっていう呼び方をしてるらしいんですよ。特殊詐欺からこういう風に強盗をやるようになったかとかも、いろいろあるらしい。まあ、いろいろ書いてあるんで、もしよかったら、テレビでは多分ね、まだ確定してないので言えないことがいっぱいあるのかもしれないんだが、文春はそこの仲間のリークみたいなのを載せてるんで、かなり参考になると思います。